ちょっと家を買ってもよろしいでしょうか。はい。金用意して。いやー、じゃあ、案内してください。あ、どうやらこの家っぽいですが、自分の家。お、これっぽいです。ちょっと鍵ないんで、自分、最高の能力で取ってきます。どっかに取る場所はないんでしょうか。さあさあ。じゃあ、入ります。侵入。で、あ、鍵ありました、鍵ありました。お、1万円が大量に入ってるなんて。弓、お、ありがとうございます。入っていいですよ、あー。じゃあこれ何円ですか？結構高いんじゃないでしょうか。まあ29兆円あれば足りますよね。ここに服とかシャツがある感じですね。じゃあ、さよなら。帰ってください。もうやったらやったら帰ってください。え、凍ってます、ぶ。なんででしょう。ああ、もう夜っぽいんで、そろそろ、外出かけてファミマでも行きますか。お、一緒に行きましょう。あ、なんか照らされてます、ここが。え、すごいです。じゃあ、惹かれないようにこっちの方行って。よし。来ました。あ、すごい明るいです。よし、で、帰りますか。あ、そば。自分の家って、あそこだったんで、もう引っ越すので、あの家と挨拶してこないといけませんね。こんにちは。あ、今日もいないっぽいです。じゃあ、こんぐらい、あ、じゃあ、この豚肉、あ、いや、焼き豚を渡すんで、どうぞ。じゃあ、焼き豚で、3兆円ですね。よし、じゃあ帰りますか。自分の家と挨拶してこないといけませんね、その前に。ありました、ありました。懐かしいですね、この家。忘れ物はなさそうです。この家、今までありがとうございました。あ、ここに入ってますが、まあいいでしょう。じゃあ、さようなら。よし、挨拶してきました。じゃあ家戻りましょう。もう電車の国からも離れないといけませんからね。あの大都会の街、レッツゴーです。お、町に帰ってきました。あ、いました、いました。
あ、道路のこっちの方行きましょう。引かれるんで、でも夜なんで相変わらず車がありませんね。エンダーポール。もう今日は、今もう11時半になっちゃってますよ、時計見たら。急いで帰りましょう。あれ？あ、自分の家こっちです。あら、まあもう寝るなんて早いですね。あ、これから二人で住みましょう。